大丈夫です。そしていいやつよ。どうもです。大丈夫です。どうもです。はい。はい、ということで、今日やってまいりました。お願いします。お願いします。ということで、はい。ですね、今日はね、まあ、半年ではなく、前回ね、非常に好評でした。好評でした。ありがとうございます。ありがとうございます。前回好評だった。好評でした。はい、ドズルさんに今流行りの一曲を教える。ありがとうございます。企画をやっていきたいと思います。これもうドズル毒でしかないですから。ドズル毒っす。僕も嬉しい。そうっす。嬉しいしかない企画なんで、よろしくお願いします。お願いします。いや、今日はどんなデッキを練習しましょう。今日はですね、はい。まあ、あれですね。ラブライダー。あ、ラブライダー。こちら。ラブライダーですね。ライフパイセンが日本一を取った時で。これで行ったんですか？これですね。あ、もう。これっす。ガッと。ガッと。これね、パッと見の感想言っていいですか？はい。めちゃめちゃ難しい。そうですね、やっぱ簡単ではないですよね。間違いないです。間違いないです。俺も最初ちょっと使い慣れねえなって感じだったんですけど、はい、まあそうですね、まあ結構特徴があって、やっぱ普通の人にできて、やっぱ強いカード詰め合わせ、まあユーノだとか、うん、サンガゴだとか、ハンター、フリーズをいっぱい入れるっていうイメージなんですけど、これは2コスが4枚あるんですね。確かに高回転で高回転です、はい、だから他の普通のデッキと比べるとやや回転が早いので、これまた難しいらしいですよ。いいですね、いや、しかもやっぱ2コスってこうどこに使うかでまた変わりじゃないですか。まあ、そうですね、アイゴレとかね、コウモリとかうまく使いながら頑張っていきたいなと思います、はい、お願いします。これ多分でも視聴者さんも難しそうだから、ちょっとこのデッキ手を伸ばせないって言ってくれると思うんで、まあまあまあ、それは間違いないです。はい、ぜひ私がボコスカに怒られてるのを見て、はい、皆さんも頑張りましょう。はい、もうスパルタでね、先生に教えてもらいながら、はい、よろしくお願いします。じゃあもう早速いっていいですか？いきましょう。グラチャレ、あ、レトチャレンジ中。じゃあマルチでいきます。よろしくお願いします。さあ、さて、始まりました。始まりました。初手は、まあ、後ろからアイゴレを切ったり、はい、まあ、端前にそのロリバーを転がしたりですね。これもあれですよね、普通にこっちから仕掛けてもいい。そうですね、そうですね、OK です。全然 OK です。さあ、とりあえず仕掛けながら、何も来ない。これ後ろがインドラですかね。インドラ、ここで、はい、で、エリ溜まるタイミングで、はい、ポイズン使う。あ、もうポイズン打っちゃう。はい、打っちゃいます。これウィザードとかはやっぱ嫌ってポイズンなんですか？それともやっぱ形作った時にどうしてもラブライダーだと、まあ言ってもやっぱりそのウィザードやってか、まず高回転なんで結構、はいはいはい、エリポも今の環境そんなにないんで、あーすごいの来た。これまあ手札回して、手札回して逆ラム投げちゃってもいいですね。逆ラム、逆ラムいっちゃう、はい。まあなんか来るかもしれんので、まあこれで逆サイユードですね。 OK です。逆サイこれで逆サイユードですね。あ、逆サイユードを、はい、あーすごいの来た。すぐ当てた方がいいですね。すぐ当てて、はい、もうこうこんな感じで、まあそんな感じですね。おい、あー、まあこれで帰ってくるんで、またコウモリで真ん中、あー真ん中に真ん中真ん中真ん中やばい、ロリババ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 緊急ロリババ緊急大事、よいしょ。まあまあまあ一発で押せる。なるほどなるほど、こういうことで真ん中に寄せると。真ん中に寄せるって感じですね。あれメガゴだけ寄せていくイメージですか？そうですね、まあ。オッケー、左がめちゃくちゃ入った。めっちゃいってる。インドラが。オッケー、結果ほら結果。これでまた、はい、焦らずに後ろからアイスゴレム。わかりました。してるサイドからですね。基本的には相手の様子を見ながら、はい、あー、これはもう後ろからいいですか？そうですね。逆サイド。で、右の後ろから、あれですね、インドラ。インドラ出して、はい。で、まあウィザード当ててくると思うんで速攻ポイズン。なるほどなるほどなるほど。さあ相手ロイジャイかウィザードか、さあ何も出してこない。はい、ああ、これはあのラープ、そうですね、適当に出して、コウモリ、コウモリも、コウモリ、コウモリ、ポイズン出して、コウモリポイズン出して、コウモリ出して、はい、いや、つれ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 、全てぶっ破、全てぶっ破、全てぶっ破、ブブブブ、オッケー、さあ緊急、緊急ロリバー、オッケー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 、悪くはない。これで、ラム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 、急げ急げ急げ、雪玉、雪玉打ちましょう。雪玉打って、いや、早い早いけど、早いけど、そう、なんとかなんとか、オッケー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 。あそこラムがこうロイジャイが歩いてる瞬間にちゃんと当てれたら、そうですね、ノーダメで抑えれますからね。ノーダメですね。これは真ん中にインドラ出して、真ん中にインドラ出して逆サイ誘導ですね。逆サイ誘導で多分あれやるんで、同じサイドだった。あー、ダメ、ウィザードポイズン、ポイズン、ウィザードポイズン打って、早い、早い、ランバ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 、ランバ受けないと、ペッカ受けないと、ランバでオッケー、いや、これ、早い、マジで。そんなに相手、早いデッキじゃないのに。これは、後ろからそのラムですね。ちゃんと、後ろから、ま、前目にラム。はい。で、ブッパ、アイゴレ、コウモリ、タルババ。コウモリ、タルババ。タルババ、タルババ打って、雪玉打っちゃいましょう。雪玉打って、もうすごい、ガンガン行くんですね。ガンガン、もうヤンキーで行く。ヤンキーで行って、え、やばい。やばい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 。まあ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 、大丈夫大丈夫。で、これ左にポイズ打って終わり。いやー、これ、
来期パイセンのアドバイスがないと 100% 勝てない100勝てないって言ってもいい。 OK、 ありがとうございます。ありがとうございます。今学んだことは、僕が学んだことは、とりあえず2コスを後ろから出しつつ相手の様子を見ると。そうですね、様子を見て、はい、絶対に防衛ポイズンがすごく大事なんで。あ、防衛ポイズン結構打ちましたね。そうですね、今のウィザードに対しても割と積極的にポイズン打ってったっていうのもある。やっぱなんだろう、普通のデッキと比べて、はい、やっぱなんだろう、まあ普通、まあ例えばですけどバルキリーとかみたいに後ろから潰すユニットがいないんで、はい、あのタルババを打ちつつ後ろのユニットに当ててポイズンを打って、あのインドラを延命するって感じです。なるほど、はい、確かにポイズンがもう防衛の要になってくるんですね。そうですね、また分かりました。ということで2試合目いきましょう。お願いします。今より落ち着いてプレイしたい。そうですねよろしくお願いします。さあ、ここはまあ2コスからですね。端前ロリババを押していきですね。次の環境でも強そうですか、このまあ強いと思います。全然ラムライダー自体はあのあれ変わらないですもんね、はい、ここランバー合わせてあげて後ろから、はい、ここは押しつつで、コウモリ出して、あ、コウモリ出す、はい、出しちゃって、これでまあ見守りたいですね。わかりました。相手がどうで、おお、はい、まあ、これ後ろから、いや、ポイズン打たないでいいですね。これインドラで、インドラで当てて、まあ、いや、いいっす、いいっす、それでいいっす。おいしい、おいしい、おいしい。これはアイゴレ始まり出して、アイゴレこんな感じでルリバーで処理して、ね、なるほど。さあ、次のカードまでしっかり合わせて、いやー、ただオッケーオッケーオッケー、悪くない。これもう飛ばします。戻ったらラムで行きましょう、行きましょう。さあ、ラムで行ってコウモリ足しちゃいます。あ、コウモリ足す、はい。ここも行くときやっぱ結構ガッツリ行くんですね。めっちゃ届くんですね今。さあ、ここはインドラも残りつつ、よいしょよいしょよいしょ。それでまた、後ろから、まあ、ちょっと多分アド取ってるんで、はい、まあ、あの、インドラなり、そうですね、足をそういうユニット。いやー、でもこれ結構難しいですね、やっぱり。そうですね。その判断がやっぱ早いんで、相手の攻撃に対しても、防衛のパターンが何パターンもあるっていうところで。そうですね、まあでも、あとこのデッキの、まあそうです、2コスがやっぱ4枚あるんで、はい、インドラ適当に切っちゃっていいですね。あ、なるほど、はい、あとそれは結構それを聞くとなんかちょっと安心はしますね。ここはロリババ出して、ロリババで、アイゴレで蓋してあげて、アイゴレで蓋して OK ですね。 OK、 悪くない悪くない、全然。まあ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 、ザッピーがちょっと癖がありますが、まあまあ、これコウモリ上から囲んであげれば OK です。ラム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 、あ、ラム間に合わない、ラムが間に合わんか、間に合わんですね。なるほど、ここもちょっとラムをまた極めると防衛でかなり活躍しますから ね、 そうですね、まあ、これは入るんでお互いダメージ、ね、これランバーとインドラで受けるのはどっちがいいんですか。うん、まあインドラですかね。で、まあ、ザッピー出させて、うん、この感じで。そうですね、おそらくまたザッピーかなんか。これポイズン打ちますか。いや、打たないですね。打たない、これ後ろからランバーで、後ろからランバー、はい、おそらくザッピー、これユニットでちゃんと守ってカウンターですね。わかりました。で、ランバーを結構向かって、ライトニング、うわ、ライトニングで削ってきて、いやでもこれは、はい、いいっすね、全然いいっすね。逆に、はい、これ投げてあげて、しっかり投げて、でラムライダーを後ろの方にちょっと後ろ出して、ここら辺、はい、で、端前にランバー、なるほどなるほど、この形も強い。浮き玉ウィズに、浮き玉ウィズに出して、いやー結構厳しい、でもうわー、厳しい、厳しい、厳しそう、一発、もう一発、もう一発、いやー、ないか、ないないか、いや、ポイズンを速攻で、あー、なるほど、これちょっと厳しいです。ラムラム行きましょう、ラム行きましょう、ラム行く、ラム行く、ラム行って雪玉をすぐ打ちましょう。雪玉すぐ打つ、頼む頼む、いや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 、ワンチャンワンチャンワンチャン、あはははは、いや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 、ちょっと無理でしたね。ちょっと無理ですね。グッドゲーム、ありがとうございます。いや、今のどうですかね、途中ちょっとやっぱホグに、ホグが飛んできた時にラムが間に合わなくて、こうやられたら、はい、インドラに切り替えた方がいいですかね。あ、なるほどなるほど、はい、あそこをちょっと判断ミスして大ダメージを食らっちゃったっていうのはありましたね。そうですね、はい、あとはやっぱ結構右残りのザッピーにいいようにやられてた。確かに確かに、もう残るなって感じがしたら雪玉とか打っちゃってもよかったかもしれない。あ、なるほどなるほど、そこの臨機応変さが、ね、ここがね結構雪玉を使い慣れてない人多分多いと思うんで、はい、それちょっとこう難しかったりもするんですよ、まあ、そうですね。もう一戦お願いします。お願いします。次はでもなんか勝てそうな気がする。よろしくお願いします。お願いします。ホグライダーにもやっぱあのロイジャイとかにも強いですからね。強いですね。そこをうまく使いたい。まあ、ロリババでいいと思いますね。はい。相手ユニット引き出せるんで。まあ、相手まずは。後ろからコウモリですね。コウモリ。そうですね。まあまあまあ。ここはこれもさあランバーで。ランバーと。あ、これランブでもよかったんですかね。そうですね。ランを足しちゃってよかったです。まあこれ始まりランバー残るんで、はい、足しちゃっていいですね。あ、もう足しちゃって。はい。オッケーです。雪玉構えてあげます。この、あ、これは。
はい、いいっすね、いいっすね、いいっすね。ガッツ。あんま意味ないけど、いやでも ラムが。いいです、これ溶かしてくれるんですよね、ラムが。これ強いですね、本当。明治状態の。永遠に相手、多分今、イライラタイム。歩けないですよ、ね。相手、イライラタイム発生してますね。あ、これはもう、ローリング。いや、もうちょっと待って、ローリングですね。ちょっと待って、ローリング。今、ちょっと待ったのは何ですか？あれですね、ちょっと待ってって、ヴァルキリーだけが残っちゃうんで、はいはいはい、ヴァルキリーが過ぎる、あ、それはアイゴレで立てしてあげて、コウモリで後ろからですね。OK です。そうですね。よしよし。ヴァルキリーだけが残っちゃうと、あっちで処理しちゃうからって感じです。そうですね。なるほど、なるほど。さあ、こういうのはポイズンでいいですね、全然。ここはまあ普通のデッキ通り。で、やっぱ後ろから足をそういうユニット出すのが大事なんで、インドラを。インドラが基本になりますかね。インドラとアイゴレが、やっぱ後ろから出すユニット基本で、まあ、シャーなしコウモリとかも後ろから出す時もありますね。結構こう、インドラをサクッと切っていいっていうのは珍しいは珍しいですけどね。そうですね。あ、逃げ玉。ああ、これは。ああ、まあ、これスルーでいいですね。OK です。雪玉当てる位置によってやっぱ、だいぶノックバックとか。そうですね。さあ、ガゴンベリ来て、これもまたコウモリ。その受けが強いですね。確かに、アイゴレプラスのコウモリ。はい。ニコスの組み合わせが結構たくさんあるんで、どのユニットも受けれそうな。そうですね、それで多分次スケムレが引き出せるかもな。あ、ガードポジです。ポジしつついいですね。さあ、ここもラム、あ、ラムか、ラムか、ラムか、ごめんなさい。もう癖でランバー出しちゃいますね。ラムで、そうですね、ラム出すとスケムレ寄ってるんで、はい、ですね、それで構えてラム出して構えたい。こういうことか。コモに出してオッケー、まあ、ハイスピーぐらいしかあれなんで、どうもです、オッケーです。あとは、まあ、ホグが来るんで、ホグガゴムレとか来ると思うんで、守り勝ちしたいですね。一回にミント出して、ミント出して、はい、アイゴレ咲くと右からのナンバー出して諦めた、諦めた説ありますね。やっぱ俺も最初はそうだったんですけど、あのホグとかウイザーが来た時は、はい、ラムライダーを出すね。ラムライダーを出すのが大事で、やっぱりなんだろう、ホグが来たらランバーで、ロイジャーが来たらインドラとか出しがちなんですけど、ラムライダーがあるとかやっぱ出してカウンターするって感じが大事。確かに確かに、このラムライダーの防衛をまた覚えると、はい、このデッキも一段上にいけるということで、ね、いやー、これでも極めがいがありますね。確かに、いや、そうですね、伸びしろがめっちゃあるんですよ。伸びしろある俺も最初まで、はい、なんだ、俺もこれパクったらいきなんですけど、あ、そうなんですね、はい、なんかもうなんやこれと思って最初めちゃくちゃ下手くそだったんですけど、はい、その俺も最初はやっぱロイジャイとかホグにユニットで対応したんですよ。あ、そう、ランバーとかインドラで、はい、なんですけど、ラム出せばよくねと思ってラム出したら、めっちゃそのなんかたまたま入るんですよね。あ、なるほど。このラムでの止めの防衛がまたポイントなんで、はい、でも僕も練習しておきます。ありがとうございます。ありがとうございます。いや、ラムライダーでも思ったより、はい、思ってるんですよ。まあ、アドバイスいただいてるんで、はい、できたっていうのもあるんですけど、はい、思ってるチャンスが見えた。いや、そうなんですよ。そうなんですよ。食わず嫌い感があったかもしれないです。はい、またラムライダー皆さんね、ぜひこちらのデッキ、めちゃめちゃ強いデッキですので、強いです、本当に やってみてください。お願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。ということで、はい、今日はこの辺で終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。いつもこんなやってない、いつもやってないじゃん。急にやめてください。バイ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 。